こんにちは。今回はヤマゼンセラミックファンヒーターを紹介していきます。セラミックファンヒーターとは、電熱線にファンを送風し、温風を出すものです。ドライヤーなどと同じ仕組みですね。それでは、電源を入れていきます。モードは送風、弱、5話から選択できます。その他にも、消し忘れ防止センサー付きです。ちなみに、ボタンでなくタッチパネルで操作します。設定温度までの制御を自動で行ってくれるので良いです。ルーバーは可動式なので左右で空港を分割できます。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。